梅雨の時期だからかどうか知らないんですけど、下痢と嘔吐が増えるんですよ。下痢って結構あんまり怖くない。でもそこに嘔吐関わってくると、あ、やべって思うんですよね。これ結構怖くて、下痢だけだったら多分ですよ。なんかお腹冷えちゃったとか食べ過ぎとかもあるかもしれないですし、でもそこに嘔吐関わってくると、例えば何か異物詰まってるとか、みんな大好き膵炎とか、ゲゲゲゲ吐いて食欲もないとか、元気なくなってくるとかに繋がってくるので、何かっていうと命に関わる病気多いから怖いんですよ。レントゲン取りましょう、エコー取りましょうって話をし始めると、あ、なんかこのやばいんだなって思ってほしいですよね。はい。